回の動画で伝えたいことは、繊細な感性を自分は持っているなと思う方は、怪しいビジネスに気をつけてほしいということです。皆さんこんにちは。ニューズピックス編集部でメンタルヘルスについて取材をしている花屋です。ここ数年目にする機会の増えた HSP という言葉をご存知ですか？一言で言うと、周囲からの刺激に敏感な繊細な人を指します。繊細さんっていうキーワードで関連の本とか結構出ていて、テレビ番組とか YouTube の解説動画なんかを目にする機会も多いと思います。しかし実は最近ブーム化した HSP に対して心理学の専門家が問題を指摘する動きが出てきているんですね。ということで今回は、そもそも HSP って何なのか、そして今 HSP 界隈でどんな問題が起きているのか、自分が HSP だと思う人はどうすればいいのか、3つにポイントを絞ってお話ししていきたいと思います。 HSP はアメリカの心理学者のエレイン・アーロンさんが提唱した概念です。人口の 20%、 5人に1人が持つ生まれ持った気質だと。病気とはまた違って治療したりするものでもないっていうことですね。アーロンさんは HSP の特徴を4つにまとめているんですけれども、1つは物事を深く考えるということです。よく考えるので創造的なアイデアなんかにも飛んでいると。もう1つは圧倒されやすいという特徴ですね。音だったり光だったり周囲からの刺激に過敏に反応しやすいという特徴があります。もう1つは共感力の高さですね。これはポジティブな刺激にもネガティブな刺激にもやっぱり感情的に反応を示しやすくて、故に共感力が高い、こういう特徴があるということです。些細な刺激に敏感に反応するっていう特徴もあります。細かなことにもネガティブな反応を示してしまうという特徴があるということですね。アーロン氏は著書の中で、 HSP の人は感受性が豊かだったり人の気持ちがよく分かってあげられる特別な資質を持った人だということを強く強調しているんですね。繊細な人っていうのは深く考えすぎてしまったり何らかの生きづらさを抱えてきたと思うんですが、そういうこともあって通常ネガティブに考えられがちな内向的な部分や繊細さっていうものに自分の努力が足りないせいではなかったっていうことを知ることができて、救われたような気持ちになった人がたくさんいたと思います。なんで HSP がブームになったの？一言で言うと、やっぱり生きづらさっていうものに名前を付けた部分が大きいのかなと思っています。生きづらさというものは現代に限った話ではなくて、いつの時代も多くの人が感じてきたものです。で、それは時代によってその生きづらさを感じる人の受け皿になる、ものっていうのが変わってきた部分がありました。発達障害の当事者で当事者研究を行っている文学者の横道誠さんは、1990年代はアダルトチルドレンというものがこの生きづらさの受け皿になってきた。で、2000年代以降に入ってくると発達障害、あるいは発達障害グレーゾーンというものが一つの受け皿になってきた。このアダルトチルドレンや発達障害といったもので救い取れなかった人たちが、2010年代の後半になって繊細さん HSP というものに反応したんじゃないかというふうに指摘をしています。自己啓発本ブームは関係あるの？一つ大きなポイントになっているのは、2013年に発売されてベストセラーになった嫌われる勇気に代表されるアドラー心理学のブームなんじゃないかなと思うんですけれども、アドラー心理学では自己需要の大切さっていうものを説いているんですけれども、自己啓発本のブームがありのままの自分を受け入れるとか、そういうものを重視する傾向になっていってたんですよね。そういった中で繊細さんの本が発売されて多くの人に受け入れられたと。近年のこのブーム化した HSP というものについて、心理学の学者の中から問題があるんじゃないかと指摘する声が出てきています。HSP はもともと心理学から出てきた概念なんですけれども、自己啓発的なブームの中で、ある種独自な発展を遂げている部分があって、エビデンスに基づかない記述であったり、何をもとに HSP を解説しているのかちょっとよくわからないものって結構よく見かけるんですよね。心理学者の飯村修平さんは、ブームになっている HSP と学問的な HSP は分けた方がいいと主張しています。もともとの心理学の HSP は何なのかっていうと、ちょっと飯村さんの本を読んでみますと、 HSP 気質と呼ばれるものは、学術的には感覚処理感受性と呼ばれる心理学概念で、心理学ではこの感覚処理感受性、影響の受けやすさっていうのがどれくらいなのかっていう調査があるんですけれども、感受性が高い人から低い人まで
グラデーションの正規分布になってるんですね。つまりアーロンは5人に1人が HSP、 繊細な感受性が高い人だって言ったんですけれども、実際にはこれはグラデーションになっていて、まあみんなそれぞれ繊細な部分もあるし、すごく繊細な人もいればそうでもない人までグラデーションになっているっていうのが実際のところなんです。HSP ブームの問題点1、増殖する資格専門家。具体的にどんな問題が起きているのか難しいところなんですけど、 HSP についての資格講座とか、あるいはその HSP の人をケアしますっていうサービスであったり、そういうものが乱立しているっていうことなんですね。サービスがたくさんあること自体はいいことなんですけれども、きちんとした心の問題を扱うことの訓練を受けていない人が HSP というものの専門家ですと名乗ることによって、専門的ではないサービスを提供しているんじゃないかっていう、そういう話が結構出てきているっていうことです。カウンセラーというのは、この国家資格がないとカウンセリングをできませんという類のものではありません。そこが話をややこしくしているんですが、一応ですね、広く知られている資格としては臨床心理士というものがあって、また最近になって新しく国家資格の公認心理士というものもできました。両方とも原則的に大学院の修士課程合計6年間で心理学を専門的に学んだ人が取得できる資格です。心の病の問題、あるいはメンタルヘルスの問題は場合によっては命に関わる話でもあるので、それだけきちんと勉強してきているのかっていうのは実は結構大事な問題なんじゃないかと私は思ってるんですね。とても難しい話なんですけれども、 HSP カウンセラーなどについて SNS やインターネット上で検索をしてみると、まあ、自分が HSP だということを気づいたことをきっかけに HSP について勉強して HSP の資格を取りました、で HSP の方のお悩みの相談に乗りますっていうカウンセラーのパターンが結構たくさん見受けられます。多分同じ当事者同士として親身になって話を聞いてくれるんだろうなという部分はすごくあるんですけれども、心理学なり精神医学についての詳しいトレーニングを積んでいない人がいろいろなサービスを提供しているっていう、その玉石混交になって分かりにくくなっているっていう現状について専門家からは危惧する声が出てきています。 HSP ブームの問題点に、発達障害との区別。この HSP の気質の裏側には違う精神疾患やあるいは障害っていうものが隠れている可能性もあるわけで、それについて今いろいろな現場で問題点が指摘されているのが発達障害です。HSP の中には分かりやすいところで言えば、強い光に弱いとか、大きな音にすごく過敏に反応するとかっていう特徴があるんですが、こういうものって発達障害 ASD や ADHD の感覚過敏の一つと考えられる部分もあって、例えば子どもの場合なんかはそれをきっかけにもしかしたら発達障害の可能性というものも考慮して専門家に相談してみるということもあり得るんですよね。専門家に発達障害であるという可能性が認められた場合には、特別なケアをしていくことで大人になっていく過程でその影響をより小さくしていくっていうことが取り組まれているわけなんですけれども、実際にはうちの子供は HSP であって発達障害ではないというふうに親御さんがある種決めつけをしてしまって、専門家へのケアにつながらないっていう問題が出てきています。大人もそうですね、自分はHSP であって発達障害ではないというふうに分けてしまって、専門的なケアにつながらないっていう傾向が出てきていると。これは裏を返すと、 HSP は心の気質なので病気や障害ではない、発達障害は障害なので私はそれではないっていう差別意識もあるというふうに指摘されています。 HSP ブームの問題点3、臨場する自由クリニック。3つ目の問題は、頭に磁気を当てることによって HSP の症状を改善できると謳うクリニックがあるということです。専門家によれば、頭に磁気を当てることによって HSP の症状が改善するというエビデンスはないということなんですが、この問題はニュースピックスで発達障害の分野で TMS という磁気を頭に当てることによって発達障害を治療ができますよと謳っているものなんですけれども、この TMS というのはもともと実際に医療現場で治療に使われている機械になります。主に重いうつ病の一部で医師が必要と判断した場合には治療に使われているものなんですが、多くの専門家は今まだ磁気を当てて発達障害の症状が改善できるかというとエビデンスがないと指摘をしていまして、これは今精神医療の世界で問題になっている医療行為なんですけれども、これをある種 HSP に応用している
クリニックがあるということですね。本当に HSP、TMS とか HSP 磁気とか、そういうもので検索するといくつかヒットするところがあります。実際このクリニックによるんですけれども、磁気を当てる治療というのはかなり高額な費用が、お金がかかります。エビデンスが確立されていないものにとても高額なお金を払うことになるという点には注意が必要だと思います。今回の動画で伝えたいことは、繊細な感性を自分は持っているなと思う方は、怪しいビジネスに気をつけてほしいということです。HSP に関する関連本、とてもたくさん出ていて、その本の多くは、強い光ですとか、考えすぎてしまうとか、ストレスが溜まりやすいとか、そういう体質の人たちがどういうふうに生きていけばいいのかっていうものを、結構丁寧に説明をしてくれています。自分は HSP だと思う人は、HSP というものを知ったその次の段階では、それとどう向き合っていくのかっていうことを考えるときに、こういった本や関連の動画やインターネットサイトっていうのが役に立つと思います。一方で、じゃあそこから先誰かに相談しよう、専門家の意見が聞きたいと思ったとき、これが今の難しいところになっているんですが、そういったサービスにアクセスをするときには、その専門家が心理学あるいは精神医療のトレーニングを受けている人なのかどうかということをきちんと確認する必要があるんじゃないかなと。無駄にたくさんのお金を払ってしまうっていうことにもつながりかねないので、その点には注意が必要なのかなと思います。ニュースピックスでは、今回の HSP に関する詳細な情報をまとめた記事や、メンタルヘルスの真実などの特集などもお伝えしています。ぜひ、ウェブやアプリで見てみてください。次回の解説動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。